ちは。こんにちは。はい、これがしおちゃんのこんにちはです。これはですね、簡単なものであれば覚えてくれる結構賢い動物ではあるんですね。それではですね、今度はしおちゃんにお座りの方で座ってもらいます。お座りちょっと一人ではできませんので、私がお手伝いをしますね。ポーズなんですね。さあではですね、しおちゃんですが、お返事もできるしおちゃんなんです。私がせーのと言いますので、皆さんでしおちゃんとお名前を呼んでみてください。しおちゃん。お返事返してくれると思います。ではですね、ご協力をお願いいたします。いきますよ。せーの。はーい。じゃあ今度はですね、私が言ってますね。呼んでみます。しおちゃん。はい。フタレハイ。